こんにちは、スタイリストの山下俊です。今回の動画では最近僕がユニクロで買ったステンカラーコートがですねめちゃくちゃ良かったので皆さんにご紹介をしてみたいなというふうに思っています。まあ、ステンカラーコートというとメンズファッションにおけるですねかなりベーシックなコートになっていまして、ユニクロでも毎年定番で取り扱いがあるんですけども、僕自身はどちらかというとこれまではですねちょっと距離を置いていたんですね。というのも今から 3,4 年ぐらい前に僕はユニクロのステンカラーコートを買ったんですが、確かにデザインもいいですしベーシックで使いやすくはあるんですけども、どうしてもですね1点だけ気になる部分があったんですね。その部分が自分の中でしっくりくるまではちょっと距離を置きたいなと思っていたんですが、今年になって久々にですねユニクロのステンカラーコートを試着してみたら、これがですねめちゃくちゃ良くなっていたんですね。後ほど実際に着ながら解説をしたいなと思うんですが、やはりユニクロというのはですねアパレル業界の中でもかなり大きい規模を持った会社なので、年々商品というものがアップデートされているわけですね。ステンカラーコートですとか、あとはチェスターコートですとか、こういったもう定番的なアイテムであってもやっぱりですね微調整を繰り返しながら少しずつ良くなっていくわけですね。ですので久々に着たステンカラーコートはですね非常に満足度が高くて、様々なお店のステンカラーコートと比べてみたんですが、やっぱりですねユニクロがズバ抜けていましたので、今回はこちらをご紹介してみたいなというふうに思っています。こちらのチャンネルでは大人の男性に向けてメンズファッションの基本をですね分かりやすく解説しています。もう少し中級者的なアイテムですとかコーディネートの解説に関しては、僕がもう一つ運営してます YouTube のメンバーシップ動画の方で解説をしてますので、よかったら下の説明欄の方にリンクを貼っておきますので、そちらの方もチェックしていただければなというふうに思っています。それでは早速実際に着てみたいなと思っています。はい、ということで実際に着てみました。どうでしょうか。かなりシンプルなステンカラーコートになっているかなというふうに思っています。まあ、こういったものであればかなり使える幅は広いかなと思っていまして、もちろんですねカジュアル使いもできるかなと思うんですが、それだけではなくてビジネスカジュアルの場面でも活躍するので、かなり使える範囲は広いのかなというふうに思っています。まあ、ベーシックなステンカラーコートではあるんですが、その中でもですねいくつか特徴があるんですね。まず一つ目はシルエットなんですね。まあ、このようなステンカラーコートというのはチェスターコートなんかに比べると最初から A ラインで少しゆったりめのデザインになっているんですが、それにしてもですねサイズ感は少しだけゆったりめに設計してあるのかなというふうに思っています。今回僕はですね S サイズを選んだんですね。僕の通常サイズなんですが、そちらを着てみてもですねタイトな作りではなくて少し緩さがあるので、今っぽいシルエットになっているかなというふうに思っています。そのあたりはですね程よくトレンドを入れながらも決してやりすぎないというところ、そこがですねやっぱりユニクロの上手なところかなというふうに思っています。ちょっと話は脱線するんですが、 GU でもですね今期ステンカラーコートやってるんですけども、あちらはですねもうちょっとトレンドによっているので、サイズ感に関してもかなりゆったりめだったんですね。ああいったものが好みの方もいらっしゃるかなと思うんですが、僕たち30代40代大人世代だったらよりこちらのですねユニクロのステンカラーコートの方がしっくり着やすいかなというふうに思っています。で、着丈の長さなんかもちょうど良くて、だいたい膝位置ぐらいですかね、膝位置よりも少し下ぐらいで、決して短すぎず長すぎずというところで非常に使い勝手のいいですねサイズ感になっているかなというふうに思っています。こちらのステンカラーコートに関してはあえてワンサイズ上げたりしなくてもですねいつもの皆さんのサイズで選んでもらって間違いがないかなと思っています。そして2つ目に感動したのは軽さですね。まあ、コートというとですねずっしりとしたものも多かったりするので、そういったものは長時間着てるとですね結構辛かったりするんですが、このコートに関しては表面もさらりとしていて気持ちがいいですし、なおかつ軽いのですごくストレスがない一着になっているかなというふうに思っています。このあたりは僕が 3,4 年前に買ったステンカラーコートからはですねだいぶ進化しているような気はしています。そして3点目のチェック項目なんですが、ここがですね僕にとっては結構感動的で、今回久々に新調しようと思ったポイントなんですけども、素材の質感ですね。ここがですね前回のステンカラーコートはやっぱり河川っぽい雰囲気が強くてですね、どうしてもチープな感じがしてしまったんですね。ですのでデザインもいいし価格帯もすごくリーズナブルでいいんですが、どこか自信を持っておすすめできない部分があったんですが、今年のステンカラーコートに関しては素材の雰囲気がめちゃくちゃいいんですね。動画でどれぐらい伝わるのかは微妙かなと思うんですが、河川っぽい変なテカリ方もしてないですし、柔らかくて上品な光り方をしてるんですね。安っぽい感じもしないです。まあ、河川ではあるんですけども、どこかコットンのような風合いがするので、その雰囲気がですねすごく良かったんですね。このような上品な雰囲気のコートが7000円から8000円ぐらいで買えるというのは
めちゃくちゃコストパフォーマンスが高いかなというふうに思っています。シルエットも今っぽくて、しかも軽くて、なおかつ素材感もいいというところで、これはですね、同価格帯のコートの中ではもうダントツ1位かなと思うので、ぜひ皆さんにもチェックしていただきたいなというふうに思っています。ただ色に関しては結構僕自身の中では悩みがありまして、ネイビーとベージュ2つ展開していまして、本来であれば僕は春っぽくベージュを買いたかったんですね。ただベージュという色合いというのはですね、結構価格帯によって色の見え方だとか雰囲気が変わるんですね。さすがに 7,8,000円というリーズナブルな価格帯でベージュの色合いがめちゃくちゃいい感じかというと、ちょっとですね、僕の中ではしっくりこない部分がまだありまして、今回はベージュは見送りました。一方でネイビーに関してはかなり上品に見えやすいかなと思うので、この2色で迷った場合は僕はネイビーを選んだ方がいいかなというふうに思っています。一方ベージュに関しては僕は違ったお店で1着購入していますので、そちらの方はですね、また別の機会で解説をしてみたいなというふうに思っています。まあ、このようなベーシックなステンカラーコートに関しては様々なコーディネートが可能かなと思うんですが、先ほどにもちょっと触れた通り、このアイテムというのは結構きれいめなのでビジネスシーンでも使うことができるんですね。一方で休日にこういったコートを活用する際には、合わせるアイテムはちょっとカジュアル感のあるものの方が僕はバランスがいいのかなというふうに思っています。今回の僕の着こなしなんですけども、これから春の季節に使えるようなコーディネートになっていまして、内側にはですね、僕の動画では定番的な白の丸首のニットですね、こういった明るい色を取り入れることでかなり春らしい雰囲気が伝わりやすいかなというふうに思っています。まあ、白以外でもベージュだとか、あとは春らしいですねパステルカラーのニットなんかを入れてあげてもですね、すごくバランスがいいのかなというふうに思っています。そして首元にはですね、以前の動画でも解説しましたが、白の丸首のニットの下にストライプ柄のバンドカラーシャツを入れています。こういったシャツがちょっと覗くだけでレイヤースタイルというところが楽しみやすいかなと思うので、ぜひ皆さんもトライしていただきたいなというふうに思っています。そしてボトムスに関しては僕はグレー系のジーンズを今回合わせてみました。ステンカラーコートがかなりきれいめなコートなので、ボトムスに関してはジーンズ系で少しカジュアル感を加えてあげるとバランスがいいかなと思うので、グレー系のジーンズもいいかなと思いますが、通常のブルージーンズでも全く問題ないので、ぜひそちらの方を活用いただければなというふうに思っています。そして足元はですね、白系のスニーカーですね、正確に言うとライトグレーのスニーカーになるんですが、ここも差し色を加えながらですね、春らしい雰囲気を出してもらうとバランスがいいかなというふうに思っています。このようにですね、ユニクロのステンカラーコートはすごくベーシックで使いやすいものになってますので、これを使いながらあとはですね、いかにカジュアル感を出していくのかというところが一つのポイントになるのかなというふうに思っています。この着こなしも一つの土台になるかなと思うんですが、もう一パターン皆さんにご紹介したいスタイルがあるので、ちょっと着替えてみたいと思っています。はい、続いて2つ目のコーディネートを解説したいなというふうに思っています。これまたですね、定番的なのでぜひ皆さんにトライをしていただきたいなというふうに思っているんですが、今度はですね、ステンカラーコートの内側にパーカーを取り入れた着こなしなんですね。このスタイルというのも結構最近はやってる方も増えたかなと思うんですが、大人の男性にもぜひトライをしていただきたいなというふうに思っています。ステンカラーコートというのは少しビジネスの雰囲気も漂うようなコートなので、今回は内側にパーカーを取り入れたわけなんですが、こういったフード付きのものも単体で見ると子供っぽく見えるんですが、コートと合わせることできれいめとカジュアルのバランスが取りやすいかなと思うので、ぜひ皆さんもトライをしていただきたいなというふうに思っています。そしてパーカーの内側にはですね、先ほどと同じようにストライプのバンドカラーシャツを合わせています。結構ですね、パーカーって首元が開くんですね。この部分に T シャツが覗くのも悪くはないかなと思うんですが、ちょっとした柄付きのシャツが覗くというのも個人的には好きなんですね。そしてシャツだと裾の部分にもこうしてちょっとだけアクセントを出すことができるので、ぜひですね、このようなパーカーとシャツの組み合わせというところも皆さんにはトライをしていただきたいなというふうに思っています。今回はちょっと上半身をですね、カジュアルめにしたので、ボトムスに関してはスラックスですね、ブラック系のものを合わせています。ここで引き締めるような形にしていますね。ネイビーのコートとブラックのスラックスというのはですね、色合いとしてもまとまりがいいので、ぜひこちらもお試しいただければなと思っています。そして今回足元はですね、ニューバランスのスニーカーを合わせています。ダークグレーの1700なんですけども、こういったステンカラーコートのようなきれいめなコートとニューバランスの持つちょっとしたやぼったさというところが意外と相性が良かったですので、ぜひですね、皆さんにはステンカラーコートにニューバランスのスニーカーというスタイルもですね、お試しいただければなというふうに思っています。はい、ということで今回の動画ではユニクロのステンカラーコートについてご紹介させていただきました。
これはですね、派手さはないんですが、ものすごく完成度が高いアイテムになっているので、ぜひ皆さんにもですね、試着をしていただきたいなというふうに思っています。1着あれば、あとはニットの色を変えたりだとか、パーカーを内側に着てみたりだとか、ボトムスはジーンズを合わせたりだとか、スラックス系を合わせたりしながら、様々なコーディネートが実現しやすいかなというふうに思っています。まあ、今回は改めてですね、ユニクロのベーシックで定番的なアイテムもですね、しっかりと進化をしているということをすごく実感しました。本当にファッションというのは数年経つとトレンドというものが緩やかに移り変わるものなので、ベーシックなものであっても定期的に入れ替えることはですね、結構大切なのかなというふうに思っています。皆さんもですね、ステンカラーコートをすでに持っていたとしても、最近のトレンドに合わせた一着をですね、改めて新調してみるのも良いのかなというふうに思っています。こちらのチャンネルではこれからもですね、大人の男性に向けてベーシックで使いやすいアイテムをどんどん解説していきたいなと思っていますので、よかったらチャンネル登録の方もよろしくお願いします。